サマルマだけ。なんか凝ってるね。スマイルライター。スマイルマークだろうね。ありがとうございます。この間、座敷のあるカフェにいながらショート動画を上げた日があって、あれから1週間ぐらいしか経ってないんですけど、ショート動画を上げた座敷のカフェと同じ店に来てるんですけど、もう店を変えたと、あれから1週間しか経ってないんだけど、もう店変えたということで、366グループ。ウェザマミッド。ウェザマミッド。それで、この辺ぐるっと、ね。元この辺ついこの間までお土産屋さんだった物件がテナントが空いたのでこっちに移った、こっちの方が道路に面して近海を移った、だそうです。こんな棚があったりとかね、もう向こうにお土産屋さんがいた状態のまだお土産の棚とかそういうのが残っているところに移ってきたんだそうですよ。でお土産の棚にはマギーが買ったのね。ありがとうありがとう。チャイやコーヒー。Thank you。コーヒー、Thank you。カップもちょっとグレードアップしたね、紙コップ。まあ、というわけで、コーヒーとバーガー頼んでみたんですけど、こんな感じで。バーガー用パテを、このフライヤーで揚げるんだね。ベジタブルパテ。お土産屋さんが飲食店になって、その一週間だからすごいよね。座敷なくなっちゃった。サンキュー。なんか凝ってるね。スマイルライター。スマイルマークだろうね。ありがとうございます。言われたら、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 スマイルマークで。一番下にここちょっと暗いですけど、ベジタブルのものが既製のパテがあったね。砂あのなんだティッキーとしたジャガイモの薄いパテとキューカンバーとキュウリとトマトの輪切りとマヨネーズと、まあ、どっかに多分チーズも入っているんでしょう。入ってるね。このねチーズがね、スライスチーズが薄いやつが入ってます。まあ、動画を撮ると思ったからこれを頼んだけど、ちょっとパンは焼きすぎだね。うん。うん。切ってるパンをもう一回注文を受けてから焼いたからちょっとカリッとしてる。バカですけど、ここ完全にパテ。暗いかな。俺がサングラスしていた、うん。キャベツとトマトと。これマヨネーズですけど、インドなのマヨネーズは2パターンで、卵使ってないマヨネーズだ。どっちかというと醤油で。リアルベジタリアンだと思う。卵入ってないから真っ白ですよね。うん。玉ねぎ入ってた。なんかね、ベジタリアンだと味気がないって、わかりますわかります。僕も最初そう思ったけど、昔。でも、意外に、まあ、この国はベジタリアンの国だし、ベジタリアンでも美味しく持ち上げるってことが分かって以降は、ベジでも、ね、十分美味しいです。
ラスキスクではなくなってしまった。あれからパソディアチャルと日本のスケスカレクトリーチャルというのが。あ、じゃあ、チャイを売っている、今、レストラン、食堂、ファーストフード店。でも、バーガーを食べるだけの、した。